朝ましや断り顔にわけはべらん朝霧の朝露の思わんところよ。なおさらばおぼししれよ。こうおこがましき様を見立てまつりて、かしこうすかしやりつとおぼし離れんこそ、その際は心もえおさめあうまじゅう。知らぬことごとけしからぬ心遣いも習い始めんよう思いたまえらる。とて意図後ろめたくなかなかなれど、ゆくりかにあざれたることのまことにならぬ、まことにならわぬ御恩心地なれば、伊藤衆我が御恩自らも心を取りやせんなど覚えて、他が御恩ためにもあらまじ、あら、ある、あの、他が御恩ためにも現るまじきほどの霧に立ち隠れて入れたも、心地空なり。なかなか面倒なことを言ってるんですが、浅ましや甘りなおっしゃりようですね。断り顔に踏み分けて帰る朝露の思いのほどよ。断り顔にわけはべらん、わけはべらんはその踏み分けて、赤さで入りたまえと言ってる、その言葉に従ってその変えることにしなければならないわけですけれども、その断り顔にわけはべらん朝露の思わんところよ。断り顔の様子で道を踏み分けて帰るその朝露の思いのほどよ。なおさらば思い知れよ。そうせよとおっしゃるなら、そうするもののお言葉に従って、そうするものの心のほどをわきまえておっしゃってくださいよ。ここまでおこがましい我が様をお見せ申し上げて、その上で賢う透かしやりつとおぼし離れんこそ、うまく言い透かしてやったとお見限りになるのだったら、その際は心もえ納め合うまじゅう。その折は私としても心の収まりがどうにもつきませず、知らぬことごとけしからぬ心遣いも習い始めんびょう思いたまえらるで、知らぬことごと、まだ自分でも体験したことのないけしからぬ心遣い、不埒な了見なども心に持ち始めることがあろうと思われます。そう言って大層後ろめたい思いで、気がかりで、なかなかなれど、
まり意図を広めたくなかなかなれど、気がかりで中途半端な仰せを持ったと、相方をしたと、そう思うけれども、ゆくりかにあざれたることのまことに習わぬ恩心地。ゆくりかにってのは、ここで唐突に、あざれたること、あらわな色めいた行動に出るなどということは、あざれたることのまこと、唐突にあらわな行動に出るなどということは、習わぬ恩心地、今までに死なれたことのない心のありようですからして、愛おしゅう我が王自らも心劣りや線など覚えて、相手の宮に対してもおいたわしく、また自分としても心を取りやせん、情けないことに思われて、どなたのおんためにも表にはっきりと現れてはならないはずのよぎりに立ち隠れて、こっそりとお出になる、その心地は上の空だ、心地空なりっていうのは、心は空である、思いは上の空であるということです。で、夕霧の歌、荻原や軒場の露にそぼちつつ、八重立つ鶴を分けぞ行くべき、荻原や軒場の露にそぼちつつ、八重立つ鶴を分けぞ行くべき、あ、八重立つ霧を分けぞ行くべき、月の光、あるいはしばしばこう立ち込めてくる霧、よく働いているわけですが、荻の一面に生えている腹の軒場の露に身は濡れそぼち、濡れそぼちして、幾重にも立つ霧を分けて、虚しく帰って行かなければならぬことか。